今日はとっても風が強い日。あれ、こんな日に誰からの電話かな。はい、ノンタンです。ああ、豚くん。ノンタン、僕今家にいるんだ。今すぐノンタン家に行くからね。うわあー、豚くん。いててて。今電話を置いたとこなのに。すぐ行くって言ったでしょ。でもどうしてこんなに早く来られたの？実はね。豚くん頭いい。よーし、僕も誰かをびっくりさせてやろう。あ、くまくん？ほんと？今から行く。でもこんな風の中来られるの？10数える間に僕の家に着いたらここにあるケーキ全部食べさせろだって？そんなに早く着くわけないじゃない。行くよ。